アーチェリーのプレー手順を説明します。安全にプレーするための前準備、身につけた貴重品や道具の破損で怪我をする場合があります。弦や弓に当たる可能性がある腕時計やアクセサリー類を外してください。タブの装着、利き手の中指にタブの紐を通し、人差し指と中指でパーツを挟み紐で固定します。アームガードの装着、タブをつけた反対の腕、肘から手首の間に取り付けます。弦が腕に当たるところなのでプレー中に微調整しましょう。スタンス、弓を持つ手が的側になるように的に対して横向きになります。矢のセット方法、まずグリップ上の台座に矢を乗せ、矢の後ろ、へこみ部分に弦をはめます。その時、矢についている3つの羽に注目してください。3つの羽のうち白色が1つあります。これが弓に当たらないよう自分の体側に向けます。向きが決まったら弦にあるノックポイントにはめます。次に持ち手でグリップを握り、矢をレストにしっかりと乗せます。弓を引く、スタブの人差し指と中指の間の切れ込みに矢を挟むようにして、指の第一関節を弦にかけて自分の顎まで引きます。その時、弓を持つ手は肘を曲げません。弓を引く時の注意点として、腕の長い方や身長の高い方などは顎まで引くと弓が壊れる恐れがあります。弦を引く目安は矢の先が弓から5センチ出る程度です。矢を放つ、弦を引いたら的の中心をめがけて矢を放ちます。その他の注意事項、弦が外れる危険性があるので空打ちはしないでください。また打つ距離は20メートルまでとしてください。使う道具はすべて除菌消毒をしています。ご安心ください。それではルールを守ってアーチェリーと大室山の自然をお楽しみください。